こんにちは。こんにちは。はい、MJWS です。はい。はい、今日はですね、ちょっといつもと違う感じなんですけど、私たちモノレールについていつもいろいろと発信してますけど、はい。じゃーん。いつもですね、田村さんがすごいいろんなものを調べて行く先々とかそういうのを考えてくれてるんですけど、なんかモノレールって書いた背表紙、こんな分厚いのが2つも。モノ共産ですね。あ、そうなんですね、はい、ちょっと今日その中でなんか一つ適当にめくったページで、うん、重たくてですねちょっと軽減な顔されましたけど大切な書類をっていうところ、大切ですよね、ちょっといろいろモノレールについて書いている 書類なんですけど、これ皆さんモノ協さんとか知ってるのかな。私もよく知らないです。モノレール協会さん、うんうん、まあ、モノレール建設するときにいろいろ立ち会って調整してくださったりするような、まあ、協会さんだと思ってますけど、うん、そこがね、半年に1回なのかな、モノレールっていう協会誌出してて、うんうん、まあ、これが運行会社さんの最近で言ったらインタビューとか、まあ、建設黎明期についてはこれから試案検討する路線についてみたいなことをいろいろ調査されて、うん、まあ、書いてて、うん、結構ねこれ公式な書類なのでこれをベースに結構語られること多くてですね、これがまあエビデンスとして、まあ、ウィキペディアとか、なんか論文の、引用に用いられたりとかするんですけど、もうね、実現性が高いやつからかなり厳しそうだなって僕らが見ても思うような試案路線までいろいろ載ってて、モノレールチャンネルではもう一緒くたに全部紹介してるので、うん、なんか妄想的に感じに思われること多いんですけど、基本はこのモノ協さんの協会誌かもしくは各都市がモノレール法制定前後で調査した独自の調査報告書っていうのを、まあ、資料に用いてるっていうことでね、全く存在しないデータではないんですけどっていうところですね。ちょっとパッとめくったページを、まあ、どんなこと書いてるかっていうちょっと簡単に解説を、うん、そうですね、急ですけどちょっと振ってみたいと思います、はい、お勉強会ですね。そうですね、はい、本当にどこでもいいですか。はい、よく読んでそうな折れてたページというかですね、うん、最近読んだのかなって思われそうなページがあるので、はい、ちょっと私には小難しくて。小難しいですか。小難しいですよこれはね。いつのかっていうと1998年ナンバー91の協会誌モノレールからですね、うん、今開いてもらったページが住宅都市整備公団計画第2課さんの国際文化公園都市の開発と交通アクセスということで、国際文化公園都市って何かっていうと大阪モノレールサイト線のサイトのことです。サイトって、まあ、彩る町都市かな、うんうん、サイトなんですけど、うん、正式名称はこの国際文化公園都市っていう名前が正式名称なんですね。そうなんですね。でまあ、その開発の経緯とかについて書いてくださってるんだと思いますが、はい、まあ、町のことを語ると延々終わらないので、国分都市2号線、この国分都市というのは国際文化公園都市の略です、うん、なんで昔サイト線って今定着する前は国分都市モノレールっていう名前で呼ばれてました。うーん、で完全に町の名前がサイトに決まってからはモノレールについてもサイト線を使ってるので、もう今国分都市線って言っても通じないかもしれないですけど、でここに、茨城美濃橋梁線って書いてると思いますけど、うん、これがね僕たちこの間撮影に行ったところです、ね、で、ここにね清水駅西千田駅って書いてるんですけど、はい、これまだ計画段階の名称で現在この清水駅は豊川駅っていう名前に変わってます。正式名称の時ですね。で西センターについては西都西駅で、なんで西センターっていうかっていうとですね、国分都市西都って西センター地区と、中部地区、うん、東地区東部地区っていう 3つの都市で形成されてる、形成をすることを計画してるわけですね、うん、で先行の町開きとして西センター、まあ、サイト、うん、今のっていうサイト西駅が先に町開きして、うん、その2年前かな、うん、サイト西駅、まあ、当時西センター駅っていう駅が開業してると、うん、
でゆくゆくこの中部とか東部が開発が終わった時にモノレールさらに2駅延伸して、中部駅と東仙台駅を新たに開業させるっていう計画だったんですね、うん、でこの2駅開業するとさらにモノレールの車両が必要になるのでこの東仙台駅の先に 山手大車庫か、車庫を用意されてましたよねっていうところが決まってたわけですね、うん、基礎設計とか基本調査の話したと思うんですけど当然あの都市計画道路とか、まあ、モノレールの設計っても先に出てって都市計画図上もね近年まではモノレールルート乗ってたんですが、うん、この何年前かな都市計画の更新があってもうルート図面上からもモノレール消えちゃいました、うん、なので今はもう西東西駅で完全に止まるっていう都市計画に変わっているわけですね、うん、でこれがちょうど各町の範囲を示したもので、うん、一番左が西地区、うん、この真ん中が中部地区、うん、右が東地区っていうわけですね、うん、でこの各地区の真ん中をモノレールが貫くようなルートでもともと考えられてたというところをですね横から見たらこんな感じになりますよっていうことが書いてあるんですね。 GL がですねあグラウンドレベルが、まあ、地上レベルってことなんですけど、うん、グラウンドレベルって、うん、これが茨城美濃橋梁線のグラウンドレベルがここですっていうことを示しているわけですね。大阪のでこの上がモノレールのルートですね、うん、29パーミルかな、うん、でここで50パーミル、うん、で西東西駅のところではもうグラウンドレベルが上がりすぎちゃって、うん、もうほぼあのグラウンドレベルに配置する駅っていう風に西センター駅では変わってるわけですね、うん、なので珍しいんですけど地上部分にモノレールの軌道とホームがあって駅舎は実は2階部分にある。分かれてましたね、うんうん、っていうのは GL が上がりすぎちゃって、うん、そういう駅の構造にするしかなかったということがこれで分かるわけですね。で、ここから先もレールないんですけど設計図上まださらに続いていっててうねうねしてると思うんですけどこの中間部分に茨城美濃橋梁線っていう、まあ、新しく道路を作ってるんですね、うん、二重線がモノレールの軌道なんですけど、うん、このね道路よりも低い位置に来てるの分かります、うん、これって道路が2本あったらその間にモノレールの軌道2本挟んでいってモノレールといえどそんなに高い勾配に登れないので道路の方がそれを追い越しちゃって、うん、モノレールが地下に推移していくということを意味してるんですね、うん、で中部駅についてももう地上レベルに駅舎設けれないので、うん、ここも山の中に入ってきてると思うんですけど、うん、地下駅にしますよっていうことが設計図上もう決まってるわけです。できてたらすごい珍しいってことですね。珍しい駅に、うんなってたと思います、うん、で、この先でね橋を渡るので一応地上に出てくるんですけどこの部分ですねこれダブルデッキトラス橋って言って道路が一番上2段目にモノレールの軌道っていう、まあ、橋大きな橋を作って最後の東仙台駅に持ってくるんですけどまたここでも東仙台も山の中なので、うん、ここも地下駅になるはずだという、うん、これが横断図になるわけですね。こちらが断面図と呼ばれるものです。今度逆にこう正面から見て軌道モノレールと道路の位置がどうなってるかっていうことを示してて普通モノレールって言ったら下に道路があって、うんうん、中央分離帯に支柱とモノレールがいる、うんそうだね、これが、まあ、一般的なモノレール軌道と道路の配置なんですけど、うん、先ほどの西東西駅出たモノレール軌道ってちょっと地下を進んでいってたのを覚えてると思ってるんですけど、うんうん、それがこれですね。この半地下状態で道路が左右にあるような格好、うん、でこのまま掘り進めていくんですけどグラウンドレベルがそれでも追いつかなくて上がっていっちゃうので、うん、最終的にモノレールは地下になります。高い位置だけ地下高い位置だけ地下もうそれよりも山の方が、うんうん、勾配が上がりすぎちゃって、なんでこれモノレールの地下区間の軌道部分ですけど中部駅とか、東部駅東仙台駅っていうのはもうかなからもう地下駅として設計されているっていうことなんですよね、うんなんかジオラマとか見ましたよね。サイトインフォあそこにあのサイト西地区東部地区東地区をジオラマにした模型があって、うんまあ、あれにはあの地下構造のモノレールのルートとかあったんですが直近2人で取材行った時はもうモノレールの軌道って全部撤去されちゃってて、うん、現状のうんと開発目標のジオラマに変わってたっていうことです、うん、モノレールの地下駅って、まあ、東京とか覗くとかなり珍しいので、うん都市モノレールで行くとですねそういう意味でまあ開業してれば都市モノレールとして初の地下駅だったんじゃないかな、まあ、幻になっちゃいましたけど、っていうことでね、
私もなんか見に行ったから車庫の方も見て、うん、見ましたね、ただ広いところもうただ広い、本当に車庫できそうなところ、うん、手を写しとくがされてるというか、うん、本当はね、あそこが車庫になるはずだったんですよ、ね、悲しんでました、悲しんでましたまあこういう資料をもとに普段は何だろう、どこ行くとか、どういうところを次調べてみたら面白いかなとか、うんね、結構トレンドと過去をこう、うん、つなぎ合わせながらね、そうですね、資料を集めて、ね、取材行ってますね、うん、はい、このね、都市モノレール前後の話さっきしましたけど、補助金が出るんですよ、調査するのに国から出るのかな、なのでモノ協さん通さずに調査する都市とかも当然いっぱいあって、そういう町の調査報告書って当然この中に入ってきてないんです、うんうん、なのでまあ世に出回ってるけど知られてない都市計画とか都市モノレールっていっぱいあってですね、うんうん、まあ、そういうことを今後は、まあ、過去こういう計画があったんだよっていうのを紹介できたらいいかなっていうのが、そうですね、まだまだ行ってないっていうか紹介してないところもたくさん、うん、ありますよね、うんうん、はい、ちょっとこれからもいろいろと情報を、はいはい、配信していけたらいいなと思います、はい、ということで今日は勉強会の、様子でした OK? さよなら、はい、ありがとうございました。